男は20万台のロボットの中から唯一自我を持つ1台を見つけ出さなければならなかった。彼が再び引き金を引こうとしたその瞬間、そのロボットはこっそりと顔を覗かせた。見つかったロボットは慌てて逃走し、男もすぐに追いかけたが、これらのロボットは全て見た目が同じだった。男はすぐに見失ってしまう。だが実は、そのロボットはちょうど彼とすれ違っていた。次の瞬間、ロボットは背後から奇襲を仕掛け、男を吹き飛ばした。しかしロボットは男を傷つけることはせず、倉庫の大きな扉の前に向かい、両手でこじ開けると、外へと飛び出した。だが外には、すでに警察が待ち構えていた。脅威に直面したロボットは、素早くビルの壁を駆け上がる。頂上まであと少しというところで、突如ネットが放たれ、ロボットは撃ち落とされてしまった。その直後、ロボットは警察に連行され、尋問を受ける。男は博士が殺害された写真を提示し、なぜそんな残酷なことをしたのか問い詰めた。しかし、そのロボットは、彼にある秘密を打ち明けた。Je ne l'ai pas tué. Monsieur, je ne l'ai pas tué!